会社名は株式会社ブライテックです。創業年数は26年、従業員は102名です。弊社は産業用の電気設備設計製造をしている会社です。5つの事業部に分かれていまして、1つ目は鉄道車両事業で新幹線やモノレールの電気配線や改造を行っています。2つ目はエンジニアリング事業で各種制御盤、操作盤の設計から製作を中心に行っています。3つ目は電気防災設備設計事業で住宅用ユニットケーブルの設計を行っています。4つ目は半導体事業で電子ハーネスとプローブカードを製作しています。5つ目は技術開発事業です。モーターの計測技術のシステム開発を行っています。弊社の強みとしては主に2つあります。1つ目は需要が底堅い4つの多角的な事業、そしてニッチトップ技術を追求する研究開発の部署を持っていることです。2つ目の強みは営業力、いわば人間関係の構築力です。当社のエンジニアには技術力に加えフットワークの軽さが強みと言えます。中小企業はスピードが命です。お客様からの相談があれば素早く現場で対応し、担当エンジニアが具体的な提案や改善を行っていきます。このような従業員一人一人の現場での対応がお客様との人間関係を深め、当社への信頼につながっていると思います。ここではモーターとか変圧器に使われている電磁鋼板の磁気特性を測る測定装置を開発、そして販売をしております。電磁鋼板はトランスとかモーターのですね、鉄心に使われている材料です。でここにあるのはモーターのステータコア、鉄心の部分になります。この材料の磁気特性、磁気の流れのですね、良し悪しを測る測定装置になります。この磁気特性装置の開発を大分県産業科学センターで行っている理由なんですけども、やはり非常に開発要素が高いということがありまして、どうしても技術的な支援をいただきたいと、そういうことから大分県産業科学センターさんの電磁力担当の方とですね、連携をして指導をいただいています。またそれと大分大学とも連携をしておりまして、場所的に非常に近いこの大分県産業センターのものづくりプラザ、ここに入居して開発の連携をしています。私は制御盤の設計を主にさせていただいております。制御盤は工場や施設などの機械を動かすために必要なものです。自分の設計した制御盤がお客様のお仕事や皆さんの生活の役に立っていると思うと自分も嬉しくなります。そのためには安全で使いやすい制御盤の設計をしなければいけないと思い、気をつけながら仕事をしています。今後の展望としては、技術力を駆使した品質の良い製品をお客様に継続的かつ安定的に提供していくことで、県内有名企業の一つに数えられるまでブランド力を高めていきたいと思います。今回ご紹介した企業のほかに、もっと大分市の産業を支えるものづくり企業を知りたいという方は、ウェブ版の大分ものづくり企業ガイドブックを検索。